皆さんこんにちは、倹約 DIY です。今日はですね、18650リチウムイオン電池を使ってフラッシュライトを作ってみたいと思います。18650リチウムイオン電池っていうと、フラッシュライトの電源として使っている場合がすごい多いんじゃないかなと思います。僕も18650のフラッシュライトは何本か持っているんですけど、18650のフラッシュライトって一昔前からは考えられないぐらい明るいものがあります。明るさの単位でルーメンっていうのがあるんですけど、1000ルーメンとか自動車のヘッドライトぐらいの明るさの手持ちのライトが簡単に手に入るようになりました。こんなちっちゃいのにものすごいパワーがあるんですよ。アルカリ乾電池とは比べ物にならないぐらいのパワーが出せるんで、すごくワクワクします。18650のフラッシュライトっていうのは値段も結構高くて、ものすごい明るいものだと1万円を超えるようなものも普通にあります。なので今回 DIY でフラッシュライトを作ってみたいんですけど、どうせ作るならめちゃくちゃ明るいやつを目指して作りたいと思います。もしよかったら最後まで見てみてください。それでは今回使うフラッシュライトの材料についてご紹介していきたいと思います。まず今回電池は18650のリチウムイオン電池を6本使うことにしました。以前の動画でもご紹介した D サブタイプのバッテリーパックシステムを使います。あと LED は Amazon で購入しました。これだいたい 12V ぐらいで光るみたいなんですけど、どこまで信じていいかわかんないですけど、 Amazon のサイトによると1個で1100ルーメンだそうです。これを今回6個使いたいと思います。あとリチウムイオン電池に使うポリスイッチ、こちらは電池ごとに1個必ず取り付けます。あと LED につなぐ制限抵抗、あとこちらはスイッチです。あと今回明るさを自由に変えられるようにしたいので、そのために必要な部品類です。 LED の発熱が相当多くなると予想されるんで、アルミの放熱板と空冷用のファンを用意しました。本体パーツも 3D プリンターで印刷しました。それではこれから組み立てていきたいと思います。今回18650を6本使います。なんかピストルの弾倉みたいでちょっとかっこいいですね。今回細かい組み立てはちょっと割愛させていただきます。大まかにちょっとご説明していきたいと思います。こちら先ほどの電池パックです。電池ごとにポリスイッチを必ず組み付けます。グルーガンで絶縁処理もしっかり行っておきます。そしてこちらが D サブコネクターです。こちらの D サブコネクターのバッテリーパックシステムについては以前の動画で詳しくご説明していますので、もしよかったらご覧になってください。概要欄にリンクを貼っておきます。こちらはフラッシュライトを調光するための PWM 信号を発生させるための回路です。こちらも以前の動画で簡単ではありますけどご説明していますので、もしよかったら見てみてください。こちらは DC ファンです。今回 LED の発熱がかなり多いんで、おそらくファンなしでは PLA が溶けてしまうぐらいの温度になってしまうと思います。こちらはスイッチ類です。電源用とファン用で2つ用意しました。こちらが LED 部です。アルミの放熱板に直接6個取り付けました。制限抵抗と配線は終わっています。この中に DC ファンを取り付けて、空気をアルミの放熱板に流すようにしています。そしてこのサイドの穴から空気を逃がします。完成しました。結構でかいです。後から分解できるように細かいとこはグルーガンで
止めました。スイッチはこちらです。つけてみます。この通り爆光です。ファンの電源入れます。熱気をここから吹き出します。両サイドに穴が開いてまして、 LED で発生した熱を効率よく逃がせるようになっています。空気はここのわずかな隙間から吸い込んでるんですけど、もうちょっと空気の取り入れ穴を開けてもいいかもしれません。明るさはここで調整できます。完全に消灯した状態からマックスですね。自由に調光できます。ただ調光している状態だとこのファンを入れると点滅してしまいます。おそらくモーターから発生するノイズのせいだと思うんですけど、ちょっとこの辺は対策が必要かもしれません。ただ明るさマックスの時は特にちらつかないんで、とりあえずはこのままでも使えます。明るさなんですけど、僕が今持ってる1000ルーメンぐらいのフラッシュライトよりははるかに明るいです。消費電流は測ってみましたけど2アンペアぐらいでした。これ電圧は 12V なんでだいたい 24W です。 1W100 ルーメンぐらいの発光効率だとすればだいたい2400ルーメンぐらいになります。おそらくカタログスペックの1個1100ルーメンっていうのは相当無理させた値だとは思うんですけど、おそらく4アンペアぐらいは流せるんで、まあ寿命とかを抜きにすれば4アンペア流せば 48W ですんで、まあ5000ルーメン近くは出るんじゃないかなとは思います。ただ安全を見越して 24W 程度で抑えています。電池の持ちなんですけども、18650のリチウムイオン電池を6本使っています。ただ今回使ったバッテリーは電動アシスト自転車のジャンクバッテリーから取り出したリチウムイオン電池ですので結構劣化しています。ですので明るさマックスでだいたい1時間ぐらいの点灯時間です。もちろん調光でもっと暗くすればもっと長く持ちます。あとですね、このファンなんですけど、ファンも実は PWM 制御でファンのスピードも変えられるんですけど、まあ、LED の調光とファンの回転速度を同じ PWM 制御すればちょうどいいんじゃないかって思われるかもしれないんですけど、一回それで試してみたんですけど、モーターの場合はデューティー比を下げすぎるとまともに回らなくなってしまうのでちょっとうまくいきませんでした。ですので LED とモーターはスイッチを独立にした経緯があります。ちなみに充電なんですけども、充電は USB で充電できるようにしてあります。まずここのコネクタを外して、こちらの自作の充電器を挿します。
らコンセント挿します。こちらはアマゾンとかでモジュールタイプで売っているリチウムイオン電池の充電器です。コネクタをつなぎ替えることで簡単に充電できるようになっています。こちら充電完了したら緑ランプになります。